停車失礼いたしました。緊急に列車を停止させる信号を受信しましたので、ただいま停止しております。状況を確認いたしますので、しばらくお待ちください。お客様に現在の状況につきましてお知らせをいたします。ただいま列車を緊急に停止させる信号を受信し、停車をしております。近くの大塩駅走行中の列車が通常と異なる音を認めたため、周辺の列車を止める信号を発報いたしました。どうしようか。ここは関係ないな。運転再開までしばらくお待ちください。本日は列車が遅れまして、ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。お待たせいたしました。安全の確認が取れましたので、ただいまより運転を再開いたします。列車動きますのでご注意ください。